よいしょ。初めまして、宮城県は仙台市から来ました木村誠と申します。短い時間ではございますが、今からライブをさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。よし。で、ちょっとバタバタしててごめんなさい。本当になんていうか、よいしょ。開かんの。あ、来た来た来た。ですね、僕仙台から来て沖縄でライブをするのは、初めてなので、沖縄の人に媚びていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。ありがとうってつぶやいた。いつもいつも胸の中励ましてくれる人よ。晴れ渡る日も雨の日も浮かぶあの笑顔、思い出へ遠く焦っても重かで探して蘇る日はなら、そうそう一番星に祈る、それが私の癖になり、夕暮れに見上げる空、心いっぱいあなた探す。悲しみにも喜びにも浮かぶあの笑顔、あなたの場所から私が逃げたら、きっといつか会えると信じてゆく。会いたくて会いたくて呼び合える日はなら、そうそう。改めまして仙台市から来ました木村誠と申します。よろしくお願いします。一応ですね、僕大丈夫ですか。大丈夫ですか。気をつけてくださいよ、手切らないように。よっしゃ。一応ですね、自分の歌を作って日本一周しておりますんで、サクッと自分の歌をちょっと歌っていきたいと思います。なんていうんですかね、ライブが終わる頃には皆さんと友達になって帰りたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。それでは、なんと見たことですか。大切なことはなかなか伝えにくいものだけど、ありがとうございます。本当のこともなかなか伝えにくいんだけど、ついたべどんな言葉をつぶやけばかっこいいのだろう。君だけに伝えたい大切な言葉。ごめんね、うるさくて。木村誠な、今沖縄国際屋台村で待っています。木村誠な、木村誠な、国際屋台通りの皆さん盛り上がっていきましょう。乾
初めて来ました。今日で4日目、最初は暑くてびっくりしたけど、皆さんが盛り上がってほしいな、そう願って歌い続けています。こうやって会えたこと本当に嬉しいです。木村誠な、木村誠な、扉の奥でのお姉さんが飲んでるのが組織になります。木村誠な、木村誠な、綺麗なお姉さんが僕のことを見てるのが少し気になります。嬉しいな、楽しいな、沖縄もっと盛り上げるからね。木村誠な、木村誠な、歌歌ってるとビールが飲みたくなったりしますよ。木村誠な、木村誠な、よろしくお願いします。うわぁ、ちょっとサンダルが滑る。ビール飲みたい。ありがとうございます。よっしゃ、いただきますよ。短い時間ではございますが、うん、あと20分ぐらいある。よし、それでは青春という歌を聴いてください。あっという間になるか青春だったけど、いつまでも色褪せない、そんな日々です。どんなに時が流れても消えない二人の絆、年を取っていつの日か大人になったとしても、忘れられない思い出が必ずある。夢を追いかけて走り過ぎた日々よ、あっという間になると、青春だったけど、いつまでも色褪せない、そんな日々でした。心の中で生き続けてた思い出の日々を、何かが残ったわけじゃないけど大きな自信、何を知ってても何でもできた気がしてた。ひたすら走り続けた思い出の日々を、乾杯。